있습니다. 韓国のある者が本を出しました。 구영관이라는 사람인데 일본에 대해서 이렇게 이야기를 했습니다. クー・ヨンハンという方なんですけれども、日本についてこのように言いました。 일본이 어떻게 세계에서 기술적이고 강대국이 되었는가 그런 이야기입니다. 日本がどのようにして本当に世界的に強大国となり、また技術的な優れた国となったのかということです。 물건을 잘 만들어내죠. 物をよく作れます。 그래서 그 만들어내는 이유를 이야기했죠. でそのものづくりがうまい理由を話しています。 그래서 그 사람이 말하기를 일본의 뭐 기술이나 뭐 어떤 경영이나 이걸 배우는 게 아니다. なのでその人がですね、要するに日本の経営や、技術を学べるということではなく、 그러니까 제품을 잘 만들어내느냐 제품에 문제가 있는 게 아니라 그 제품을 만들어내고 끝까지 그 제품에 대해서 충성할 수 있는 사람이다 그렇게 이야기했어요. その、ものづくりがうまいとか、その技術的なところではなく、本当にそのものにどれくらい最後まで本当に充実したのかという話をしています。 우리는 물건이 이거 뭐 일본에 이거 뭐 좀 뭐야 이 솥이 좋구나 물건을 본단 말이에요. 私たちはですね、本当にこの炊飯器がいいなというふうにそのものに集中します、 일제가 메이드 인 자팬 좋구나. だからメイドインジャパンいいなと、 그 물건만 보죠. そのものだけ見ますね。 근데 그 물건을 만들어내기까지 그 물건을 만들어내는 사람, 그 사람 우리는 별로 보지를 못하죠. そのものができるまでのそのいろんな過程がありますけども、その人のことは私たちはよく見ることができます。 그 제품을 만들어내기까지는 금방 된 게 아니죠. 여러 가지 실패와 경험과 여러 가지 어려움이 있어서 결국 이제 만들어내는 거죠. その製品が出来上がるまでは本当にいろんな失敗もあったはずですし、いろんな過程があったんですね。 에디슨이 발명을 할 때, 뭐 전구를 만들어낼 때 9,999번을 실패했어요. エジソンもこの、その電気玉を作るときにですね、本当に9999回も失敗しました。 근데 친구가 옆에서 야, 네 언제까지 실패하겠냐 그렇게 질문했죠. 友達がこのように質問したんです。あなたはいつまでも失敗を繰り返すのか。 그 에디슨이 뭐라고 그랬어요? その時エジソンは何と答えた내가 でしょう。 9,990번을 실패한 게 아니다. 私が9990回失敗したんじゃないよ。 내가 9,999번의 이치를 내가 발견했다 그랬어요. 私は9999回のリチを発見したんだ。 실패가 나쁜 게 아닌 거예요. 失敗が悪くありません。 그것이 있었기 때문에 성공이 오는 거예요. それがあってこそ成功が来たんです。 신앙생활도 마찬가지입니다. 信仰生活も同じです。 여러 가지 시험 속에서 우리는 성장하는 겁니다. いろんな、失敗を通して私たちは成長します。 교회 와서 시험 드는 인간은요, 그건 하나님 축복을 못 받겠다는 겁니다. 教会の中で試みに遭う人は神の祝福を受けたくないという人です。 하나님은 우리를 시험을 통해서 우리를 단련하시고 뭘 만들어 나가시거든요. 神は私たちを試練を通して、耐えられ鍛えられ何かを作っていかれるんです。 제품이 아니라 그걸 만들어내는 사람이라. 製品ではなくそれを作った人なんです。 성경의 원리도 마찬가지입니다. 聖書の原理もそうです。 작은 자가 천을 이루겠다 그랬죠. 小さなものが天をなる。 약한 자가 강공을 만들겠다. 弱いものが強国となるということです。 사람이라 이 말이에요. 人なんです。 그래서요, 한 사람이 100,000,000을 감당할 수 있는 사람을 만들어내는 게 세계복음화의 키입니다. なので一人を通してその人を通して100、1000、1万円のことができるということが世界運動につながります。 교회 이런 일 저런 일이 왔다 갔다 하는 사람 많이 있을 거예요. 教会にいろんなこともありますし、また行き来する人も多いです。 여러분 문제가 많이 있을 수도 있어요. また皆さんにもいろんな問題があると思います。 거기에 부딪히면 여러분은요 큰 힘을 못 됩니다. そこに皆さんがその都度ぶつかってしまったら大物はね何にはなりません。 큰 힘물은 반드시 큰 사건이 오게 돼 있어요. 大物には必ず大きな事件に遭うことになります。 틀림없습니다. それは間違いありません。 하나님이 여러분을 좀 쓰시려면요 큰 시험이 올 수밖에 없어요. 神様が皆さんを用いるためにはですね、大きな試み試練を与えられます。 나에게 시험이 전혀 없다. 아무것도 없으면 하나님께서 안 하시겠다는 사인일 수도 있어요. 今私にそういうのがなければ神が私に何も働かないというサインかもしれません。 시험 올 때가 답니다. なので試み試練がある時が重要なんで 그걸 す。 시험은 뛰어넘으라는 거거든요. その試練は乗り越えなさいということです。 갈등은 뛰어넘으라는 겁니다. 葛藤を乗り越えなさいということです。 갱신하라는 말이죠. 更新しなさいということです。 그런 메시지를 못 들으면 그 사람은 늘
성장은 그냥 제자리에 돌다가 끝나는 겁니다. そういうメッセージを聞くことができなければ成長どころか、そこに、つまずいてしまいます。 그러니까 시험은 좋은 거요. なのでこの、試練はいいものです。 그때는 아프고 쓰라리고 안 좋은 것처럼 보이지만은 시험은 결국은 좋은 거라 이 말이에요. その試練にあった時には本当に辛くて嫌で悲しいかもしれませんけれども、結局的にその試練はいいものなんです。 불신자는 시험이 안 좋은 거예요. 未信者にとってはこの試練は悪いものです。 신자는 좋은 겁니다. しかし生徒にはいいものなん 그럼 です。 이걸 바꾸셔야 돼요. なので私たちの考え方を変えなければなりま 왜 せん。 메시지 들어요? なぜメッセージを聞いてますか？ 바꾸려고 듣는 겁니다. 変えさせるためです。 바꾸세요. 変えてください。 여러분의 생각은 틀린 겁니다. 皆さんの考えは間違えています。 여러분이 가지고 있는 것은 틀린 걸 가지고 있는 거예요. 皆さんが持っているものは間違っているものを持っているのです。 틀린 걸 가지고 있으면서 내가 하나님 축복 받겠다고 하면 곤란하죠. 間違えているものを持っていながら神様の祝福を願うということは間違っています。 자, 오늘 본문에 보면요. 여러 가지 시험이 온다 그랬어요. 今日の本文を見ますといろんなさまざまな試練に遭うとなっています。 하나가 아닙니다. 一つだけではあり 여러 ません。 가지 시험이 오는 거예요. さまざまな試練が来ます。 참 우리는 여러 가지 시험이 안 오기를 원하죠. 本当にすごいことで私たちはさまざまな試練に遭いたくないの 아, です。 더 하나님께서 여러 가지 시험이 오거든 온전히 기쁘게 여기라 그런 거예요. その上にですね、本当にさまざまな試練に遭うときはそれをこの上もない喜びと思いなさいと。 정반대입니다. 正反対のことをおっしゃってい 시험이 ます。 오면 웰컴 하라는 거예요. 本当に試練が来るときにウェルカムと言いなさいということです。 우리하고 틀리잖아요. 私たちの考え方と違ってい 우리는 ます。 어떻게 시험 안 들려고 그러거든요. 私たちは何とかしてもこの試練に遭いたくないのです。 오지 마라. いきなり来 나하고 ないことで 상관없다 は私と関係がないこと 멀리 가라. もう遠くに行きますように 우리는 と。 그렇게 생각해요. 私たちはそのように考えてい 그런데 ます。 성경은 그렇게 하지 しか 않습니다. し聖書は違います。 시험을 환영하라는 겁니다. 試練を歓迎しなさいと。 설교 듣지 마세요. 皆さん説教として聞かないでください。 여러분이 설교 들으니까 우리 힘들게 살 수 있습니다. 皆さんが説教として聞いているために私たちが本当に苦しく生きるようになります。 말씀이 여러분 것이 되셔야 돼요. 御言葉が皆さんのものにならなければなりません。 말씀이 로고스인데 레마로 내게 되니까 레마 내 말씀이 돼야 되는 거예요. 御言葉がロゴスでありますけれども、レマ、私のものにならなければなりません。 항 이렇게 설교를 그렇게 들어도 문제 오면요 돌아가 버려. 本当にこのように説教をたくさん聞いていても問題が来たら本当に戻ってしまいます。 항 문제 오면요 자기 주장이. 問題が来たら本当に自分の主張をします。 항 문제 오면요 자기 유익이요. 問題が来てしまったら自分の有益です。 여러분이 안 될 게 없는데 皆さんがうまくいかないものではないの 왜 です。 우리가 안 し 되는가? かしなぜうまくいってないんでしょうか。 말씀을 흐름을 못 하는 거예요. 御言葉の流れに乗れてないからです。 아니 문제 오면은 그 문제가 시험일 수도 있지만은 그 시험거리를 내가 잘 보면 그게 엄청난 하나님의 나에게 주신 답이 있는데 그걸 발견해야 될 거 아니에요. その問題が来ますけど問題が、試練であるかもしれません。そこに神様の私たちに与えられるメッセージが入っているかもしれません。 못 뛰어넘어요. それを乗り越えていません。 이거 뛰어넘어야 되는데 乗り越えなければなりません。 인간도 갈등 뛰어넘어야 돼요. 人間葛藤も乗り越えなければなりませ 그래야 ん。 인간 살릴 거 아니에요. それによって人間を生かすことができます。 아니 인간을 못 뛰어넘으면 어떻게 사람을 살려요? その人間のことを乗り越えることができないのにどうやってその人間を生かすことができ 교회 るの 와서 で 이 すか。 인간 저 인간에 걸리면 아니 그럼 예수 그리스도는 뭐예요? 教会の中でこの生徒、あの生徒のことでつまずいてしまったら、じゃあイエス様はどういう方なんでしょうか。 문제를 뛰어넘어야 되는 겁니다. 問題を乗り越えなければなりま 그래야 せん。 우리가 커가는 겁니다. それによって私たちが成長していきます。 여러분 시험은 나쁜 게 아니고 좋은 거잖아요. 여러분 사법 시험이 없으면 어떻게 판검사가 됩니까? 皆さん、試験は悪いものではありません。この、判事や検事になる、試験がなければできないわけです。 시험은 결국은 나를 좋은 최선으로 인도하는 겁니다. 試験というのはとにかく私を最優先のところに導くものなのです。 사단도 시험하고 하나님도 시험합니다. サタンも神も私たちに試練を与えます。 하나님의 시험은 우리에게 최선을 주는 거예요. 神の、試練を私たちに最善のものを与えられます。 사단의 시험은 우리에게 최악을 주는 거예요. しかしサタンの試練は私たちに最悪のものを与えます。 그리고 여러분이 복을 받기도 하고 내가 복을 차기도 하는 거예요. なので皆さん、神様からのこの祝福を皆さんが受け取れたり、またそれを蹴飛ばすことになります。 내가 좋은 걸 만들어내기도 하고 내가요 더러운 걸 만들어내기도 하는 거예요. 私が本当に素晴らしいものを作れたり、また汚いものを作ったりします。 그래서 사람을 욕하고 환경을 욕할 필요는 없습니다. なので人の悪口や環境の悪いことを言う必要はありません。 성경 벌써 요셉이 환경 욕합니까? 聖書を見てください。ヨセフが環境の悪口を言っています。 보디발을 욕하고 보디발의 아내를 욕합니까? ポテファルの悪口やまたポテファルの妻の悪口を言っていますか？ 전혀 그런 게 없어요. そんなこと全くありません。 다윗이 자기를 저주한 시므이를
죽입니까? またダビデが自分の呪った使命を、呪って殺したんでしょうか。 놔두라고 하나님의 음성으로 들은 겁니다. ほっといていいんだよ。これは神の御声だからと。 성공한 인물들은 달라요. 成功した人物たちは違います。 성공 못하니까 자꾸 인간에게 걸리는 거 아니에요. 成功できないために人間の問題でひつまずいてしまいま 걸리지 す。 마세요. 皆さんつまずかないことをお願いします。 좋은 거요. 試練はいいものです。 환영하는 거예요. 환영해야 돼요. 歓迎しなければなりません。 사단도 시험합니다. サタンも私たちに試練を与えます。 걸리지 마세요. それにつまずかないでくださ 하나님도 い。 시험합니다. 神様も私たちに試練を与えられます。 성공하세요. 成功してください。 요것만 잘 분별하면요. 우리는요. 응답 오죠. これだけよく分別できれば私たちに答えが来ます。 저에게는요. 많은 시험이 왔어요. 私にも様々な試練がありました。 지금까지 이 자리에 서기까지 この場所、今日に至るまでです。 많은 시험 속에서요. 우리 교회가요. 잘 인도를 잘 받은 겁니다. 様々な試練の中で本教会が正しく導きを受けたと思います。 하나님께서 좋은 거 톡톡톡 주시면 되는데 그렇게 안 주신다니까요. 神様がその都度その都度いいものだけ与えれればいいんですけど、そのよ 옆에서 うにはし 이상한 ません 소리 でし 듣게 た。 만들어요. またいろんなところからいろんな変なことを聞くようにさせました。 거기에 잡히면 안 되는 거예요. そこに皆さんが私たちがとらわれてはいけませんでした。 다수를 따라갈 필요가 없어요. 다수 많은 사람들이 가는 곳을 따라갈 필요도 多 없어요. 数のところについていく必要はありません。 그리고 소수도 따라갈 필요 없어요. しかし少数の、ところについていく必要もありません。 말씀만 따라가면 되는 겁니다. 御言葉だけについていってください。 사람을 따라갈 필요 없어요. 人についていく必要もありません。 저는 사람을 따라가려면 여기에 지금 있을 수도 없어요. 私は人のについていたならばここにいることができません。 여러분요 시험은 우리에게 최고의 것을 주는 게 하나님의 시험이에요. この試練というのは神様が私たちに最高のものを、最善のものを与えられたのがこ 자 の試練。 교회에 왔습니다. 여러분 시험이 와요. 皆さん教会に帰っていますけれども試練が来ます。 거기다가요 육신적인 겁니다. しかしほとんどが肉体的なものです。 영적인 건 없어요. 霊的なものはありません。 말하는 거 보면 전부 다요 육신적인 거예요. で話していることを聞いたら本当にほとんどが肉体的なことです。 누가 어떻든지 말이에요. この人がああだとか 육신적인 거예요. すべてが肉体的なものです。 정말 사단이 걸 속습니다. なのですべてサタンに騙されます。 먹는 거 가지고 싸우는 거예요. 食べ物で争ったり、 먹는 거 주는 거 사단이 속이죠. この食べ物を与えたり、食べ物を通してサタンが私たちにつまずきを 선악과 与えます。 따먹으라는 거예요. また善と悪を知る木の実を取って食べていいよと。 경제 가지고 속이는 ま 거예요. た経済を通して騙します。 그 바벨탑 가지고 속이는 겁니다. バベル塔を通して騙します。 사단은요 교회 와서요 영적인 걸 속일 수 없어요. 다 육신까지 인간관계 어떤 네가 잘했나 내가 잘했나 어떤 율법 같은 거 이런 걸 가지고요 넘어뜨리는 거예요. サタンは教会の中で本当に肉体的なことを通して、また立法やこの人が間違えてるあの人が間違えてるすべて肉体的なものを通してつまずきを与えています。 속지 마세요. 騙されないでください。 여러분 뭐 내 모습도 내 가지고 내가 병들었다 내가 없다 다 육신이잖아요. 그게 속인다니까요. 私が病気だ、また私は持っているものがない、これはすべて肉体的なものであってそれを通して騙します。 또 많이 가지고 있다. またたくさん持っている、 내가 뭐 성공했다. 私は成功してい 그걸 る、 가지고 속이는 겁니다. それを持って騙しています。 그럼 달란트가 뭡니까? 皆さんタラントは何でしょうか。 달란트는 내가 가지고 있는 게 달란트가 아니에요. 私が持っているものがタラントではありません。 달란트는 내가 가진 것이 하나님 앞에 사용될 때 그걸 달란트라고 그래요. タラントというのは私が持っているものを通して神様に用いられるときにそれがタラントと言えます。 달란트가 언제 발견됩니까? タラントはいつ発見できますか。 시험을 통과하면요 달란트가 보인다니까요. この試練を乗り越えたときにタラントが見えてきます。 그전에는 안 そ 보여요. の前までは見えません。 내가 넘어지고 자빠지고 시험에 빠지는데 무슨 내가 달란트를 가지고 하나님 앞에 성공 일을 하겠어요? 안 보인다니까요. 私がつまずいたり転んでしまって倒れてしまうのにどうやって私のものを通して神様に栄光を捧げることができますでしょうか。見えません。 분명히 하나님께서 하나님이 나를 만드신 나가 나를 발견해야 돼요. 確かに主が作られた自分を発見しなければなりません。 시험 통과해야 돼요. 試練を乗り越えなければなりませ 당연히 ん。 통과해야 할 것이 시험이에요. 当然通過しなければならないことが試練なんです。 교인들 그게 다 걸립니다. しかし生徒がほとんどがそこに引っかかってしまいます。 저 집사 이 집사 あの7時、この7 인간관계 時、こういう人間 말에 関係、 걸리고 また言葉につ 어떤 ま 뭐 ずいたり、 돈에 걸리고 말이에요. 献金やお金でつまずいたり、 회비 많이 뭐 걸리고 시시한 건 잡스러운 거에 다 걸리는 거예요. また会費や本当につまらないことで引っかかってしまいます。 그러니까요. 그게 큰 일을 할 수가 없는 거예요. なので大きな働きができなくなります。 예수는 그리스도 해놓고
イエスはキリストと言ったのに 그 삶 속에서는 그게 안 되는 거예요. 生活の中ではそれができていません。 무조건 잘 돼야 돼요. 無条件よくならなければならないと思っています。 불신자들이 그랬죠. 무조건 잘 돼야 돼. ミスターがそう言っています。とにかくうまくよくならなければならない。 현실적 육신 눈에 보여야 된다고. 現実的、肉体的、目に見えなければならない。 다 소유해서요 감사를 찾는 거예요. またすべて所有から感謝を求めます。 그건 누가 못해요. そういうことはできない人がいません。 감사는요 최악에서 최선을 다해야 돼요. 感謝は本当に最悪の状態の中で最善を尽くすことです。 그게 기회인데 それが機会なんで 여러분 す。 그건 찬스요. それは皆さんチャンスなんです。 가장 어려울 때 감사를 제일 많이 해야 돼요. 最も苦しい時によく感謝捧げなければなりません。 왜? なぜでしょうか。 볼 수 있으면 감사하면 보여요. 感謝しているならば見えるんです。 바울이 감옥에서 감사했잖아요. パウロも牢屋の中で感謝したんです。 알기 때문에 그렇습니다. 知っているからです。 원망 불평은 못 보는 겁니다. 恨み、不満、不平は見えません。 종교적인 신자는요 교회 와서도 그냥 참습니다. 宗教的な信者は教会の中でもただ我慢しています。 여러분요 참으면 안 돼요. 皆さん我慢してはいけません。 교회 와서 막 문제 있는데 경제 문제, 가정 문제, 남편 문제, 자녀 문제 이걸 억지로 참으면 안 돼요. 教会に通っていながら本当に経済問題、旦那の問題、家の問題あるけどもそれを無理して我慢してはいけません。 반드시 그게 하나님의 계획이 뭔가 그걸 찾고 참아야 돼요. 必ずその中での神のご計画を発見してから我慢する必要があります。 제가 교회 문제 때문에 참으면 저는 또 죽어요. 私が教会の問題で我慢したら私はまた死ぬことになります。 병들어요. 病気になるんです。 그러면 하나님의 계획을 보고 우리가 참고 그래야 이게 나갈 수 있는 거예요. 神様のご計画を発見して耐えてこそそれを私たちが乗り越えていくことができるのです。 분명히 하나님의 계획이 있습니다. 確かに神のご計画があります。 그 기도 제목이잖아요. それが祈りの題目なんです。 문제가 뭡니까? 問題は何でしょうか。 시험이 뭡니까? 試練は何でしょうか。 그게 답이요. それこそ答えなんです。 내가 공부를 못했습니까? 私が勉強ができていません 그게 か。 답이잖아요. それが答えなんです。 공부 잘하자는 거 아니에요. 勉強をちゃんとしなさいということで 내가 す。 몸이 아픕니까? 私が病気を持っています 그 か。 아픈 게 답이라니까요. 今病気なのが答えなんです。 운동하라는 거 아니에요. 運動をしなさいということです。 문제거리가 시험거리가 아니고 그게 답이라니까요. 問題が試みに合うようなものではなく、それは、答えなんです。 가난합니까? 貧しいでしょうか。 가난이 답이요. 貧しさが答えなんです。 똑바로 경제생활을 하라는 거예요. 正しく経済生活を送りなさいということです。 하나님께서 우리가 답을 주시는데 우리는 시험거리라고 그러면 어떻게 우리가 하나님과 동행할 수 있겠어요? 神が私たちに答えを与えられているのに、それは試みだと言ったならば私たちがどうやって導かれるんでしょうか。 교인이 여러분 건드려요. 누가 이산소위 할 거예요. 제 집사지 어땠다 그럴 겁니다. また生徒が皆さんに触れることでしょう。あの人こうだとか悪口を言うかもしれません。 기분 나쁠 소리 하나도 없어요. それを嫌に思う必要一つもありませ 그게 ん。 답이요. それが答えなんです。 네 쏘가지 넓히라는 거예요. あなたの性格を少し器を大きくしなさいと。 속으로 높이라고 그 말 아니에요. 器を大きくしなさいということです。 앞으로 큰일 こ 하려면은 れから大きな働きに用いられるために 이놈 は 저놈에게 다 걸리면 무슨 세계복음화예요? この人にあの人のことでつまずいたらどうやって世界福音化に用いられるんでしょうか。 아무 문제가 없는 겁니다. 何も問題がありません。 감사해야 되는 거예요. 感謝しなければなりません。 하나님께 다 나를 위해 나의 유익을 위해서 시험을 준다니까요. 神が私の有益のために試練を与えられるのです。 시험을 치야 여러분 실력이 올라갑니다. 皆さん試験をパスすることによって実力が上がります。 사람의 시험, 人の 경제의 시험, 試練また 시험이 와야 내가 성장한다니까요. 人の試験とまた経済の試験、その試験を通して私が成長できます。 맨날 어린애처럼 신앙생활을 할 수 있겠어요? 常に子供のような信仰生活でいいのでしょうか。 잘 되면 감사, うまくいけば 안 感謝。 되면 감사 없어요. ダメな時には感謝がありません。 굉장히 조건적이죠. ものすごく条件的です。 거의 감사는 이런 식으로 합니다. ほとんどの人がこのような形で感謝しています。 뭐 있어야 감사하죠. あってこそ感謝できるんです。 주야 감사하죠. 与えられて感謝できます。 그러니까요, 이게 참 안 맞는 거예요, 하나님하고. だからこれが本当に神様と合っていません。 조건적이고요. 형식적이고 뭐 때문에 감사하면 안 돼요. 条件的でまた形式的で本当に何々ゆえに感謝してはいけません。 무조건 여러분은요. 자, 힘들 때 감사 제일 많이 하세요. 無条件感謝、最もしんどい時に感謝をもっと捧げてください。 힘이 들걸 때문에 헌금도 없어요. で本当に力がないために、献金の力もありません。 입술로
唇で 마음으로 心で 또 물질이 있으면 적은 거라도 괜찮아요. 아주 감사를 제일 많이 하세요. 本当になければ少なければ本当にそれくらいでも大丈夫なんです。最善を尽くして感謝を捧げてくだ 누가 さ 내 い。 이상한 소리 합니까? 誰か私に悪いことを言ってますか？ 최고로 감사하세요. 最高に感謝してください。 저 인간 때문에 내가 큰 힘을 되겠구나. あの人間のために私が大物になれるんだと。 저 인간이 나를 크게 あ 만들구나. の人間が私を大きな人にねしてく 그 れる。 인간 때문에 내가 크다니까요. あの人間のために私が大物になれるから。 왜 그런 생각을 못 합니까? なぜそういう考えができないでしょう 누가 か？ 막 끓습니까? ある人が私に悪い口を言ってますか？ 그 끓는 걸 축복해야 돼요. いろいろ言われることによって、なのでその人を祝福しなければなりま 저 せん。 인간에게 하나님의 축복의 배나 있게 하소서. あの人間に神様の祝福の変化がありますように。 아유, 날 시험은 나를 좋게 만드는 거예요. すべての試練は私を良くしてくれます。 이거요, 신자들이 이런 눈이 안 열리면요, 여러분 큰 힘을 되기 어렵습니다. 信徒にこの目が開かれなければ大物にはなれません。 늘 소꿉장난 같이 같이 놀면 안 돼요. 우리는요, 정상으로 올라가야 됩니다. 常に本当に子供のままごとのようにですね、一緒にそれで、もうつまずいてまた遊んではいけません。私たちは大きなこの創造を見なければなりません。 얼마 전에 두 사람이 저를 찾아왔어요. 以前ですね、ある二人が私のところに訪ねてきました。 목사님이 좀 상담할 게 있다. 僕先生、相談事があります。 이야기해보라고 그랬어요. どうぞ話してください。 예수 믿고 되는 게 없대요. イエス様を信じたとうまくいくのがありません。 예수 믿고 되는 게 지금까지 하나도 없대. イエス様を信じてるのに何一つうまくいってません。 근데 속으로 진짜 네가 예수 믿어봤나? で、私内心ですね、本当にイエス様を信じているんですかと 되는 게 하나도 없대. 何一つうまくいってないわけなんです。 돈도 뺏기고 お金も詐欺に取られて 되는 게 없다는 거예요. 本当に全てがうまくいっていません。 그래서 뭐 알죠? 무슨 말을 하려는 건 내가 알아요 이제. なので本当その人が何を、私に言おうとするのかよく分かっています。 그래서요 안 되는 게 축복이다 니한테는. それでその人にこのように申し上げました。うまくいってないことがあなたにとって祝福なんです。 믿음도 없지. 信仰もまだあり 기도도 ま 안 せん。 하지. 祈りもしていませ 예배도 ん。 잘 안 지키지. 礼拝も正しく捧げていません。 네가 잘 되면 어떻게 되겠냐? その状態であなたがうまくいったらどうでしょ 절대 교회 안 나옵니다. う。絶対その後教会には来ません。 교회 안 나오면 도망갑니다. 教会に来なくて他のところに行ってしまいます。 예수 잘 안 믿어도 잘 되는데 イエス様を正しく信じなくてもうまくいってる。 뭐한다고 기도하고 뭐한다고 교회 옵니까? なのにその状態で祈ったり教会に来る必要がなくなるからです。 안 되는 게 네 축복이야. だからうまくいってないのがあなたにとって祝福なんです。 하나님은 사기꾼이 아니야. 神は詐欺師ではありません。 행편없는 네에게 무슨 복을 주겠냐. 本当にダメなあなたになぜ祝福する必要がありますか？ 그러면 우리는 뭐 복 받으려면 이미 뭐 세계복음할 복을 받았게. であるならば私たちは世界福音化できるぐらいの祝福を受けたじゃないです。 말도 안 되는 소리 하고 있어요. とんでもない話をしています。 그리고요 안 되는 그게 정상이에요. なのでうまくいっていない、それが正常なんです。 누가 하나님께서 다 실패하게만 지가 다 실수로 실패한 거요. また神様が失敗させたわけではなく、自分自身のせいで失敗しているのです。 왜 그걸 교회 책임으로 돌려요? なぜそういうことを教会の責任に、 그걸 왜 하나님 책임으로 돌려요? なぜそういうことを神の責任にしているんでしょうか？ 왜 지 책임은 없어요? 自分の責任はないんでしょう 지 か？ 책임은 없어요. 自分の責任はないということ 교회 です。 책임 하나님 책임이에요. 教会や神の責任だと。 웃기는 소리하고 있네. とんでもないです。 아니요. 違います。 교인들이요 굉장히 보면 종교적이에요. 信徒たちが宗教的なところがあります。 그러면 잘 되면 그리스도입니까? うまくいったらキリストでし 안 ょうか？ 되면 예수는 그리스도가 うま 아니야? くいかなければイエスはキリストではない 뭐 でしょうか？ 예수님을 저울질합니까? なぜイエス様を測ったりするんでしょうか？ 내가 하나님보다 높아요? 私が神様のより上なんでしょうか？ 저울질하지 마세요. 測っては 하나님은. いけません。神様を。 교인들은 예수님을 저울질합니다. 生徒たちはイエス様を測っています。 저울질하면 안 돼요. 測ってはいけません。 시험은 하나님이 준 시험은요 당연한 겁니다. 神が与えられた試練は当然なことです。 당연히 오는 겁니다. 当然来るべきものが来ています。 우리가 하나님 나라에 들어가려면 많은 뭐요? 환난을 겪어야 할 것이라고 했어요. 私たちが神の御国に入るまではいろんな様々な試練に遭うようになります。 여러분이 주일에 오늘 교회 왔다 그랬어요. 나중에 나에게 좋은 일이 나쁜 게 안 찾아온다 번영 없어서 나가면 금방 이상한 일이 들어타질 수 있어요. 皆さんが教会に通っているからといって常にいいことばかりではありません。現場に出ていたらすぐさま悪いことが来るかもしれません。 당연한 겁니다. 当然なことです。 여러 가지 시험 옵니다. いろんな試練が来ます。 답을 내세요. 答えを出してください。 시험은 많이 온다. 試練はたくさん来る。 그런데 필연적인 거예요. しかし必然的なものです。 내게 필요한 겁니다. 私に必要なものです。 하나님께서 나를 연단시키기 위해서 주시는 겁니다. 神が私を本当に、鍛えさせるために与えられています。
늙어도 어린아이 같은 사람이 있어요. 신자가. 年取っているのに子供のような信者がいます。 교회는 오래 나왔는데요. 신앙은 어린아이예요. 教会に長く通っていますけれども、信仰的には弱い、また、子供のような信徒がいます。 교회는 얼마 안 나왔는데 어른 같은 청년 같은 신자 있어요. また教会に通って間もない信徒でありますけれども、本当に、青年のような大人のような信徒がいます。 따라합시다. 시험은 ついていってください。試練は 당연한 것이다. 当然なものだ。 시험은 試練は 필연적인 것이다. 必然的なものである。 당연히 필연적이에요. 当然必然的です。 이거는 선택 과목이 아니에요. これは選択科目ではありません。 시험은 試練 필수 は 과목이에요. 試練は必須科目です。 여러분이 선택할 수가 없어요. 皆さんが選択できるものではありません。 필수적인 과목이에요. 必須科目です。 공부 안 하면 여러분이 테스트 안 보면 다 낙제입니다. 皆さんがテストを受けなければ全て落第します。 시험해야 실력이 올라가는 겁니다. 試験を受けることによって実力が上がります。 당연한 거고 필요한 거 절대적인 겁니다. 当然で必然的であって絶対的なものです。 이깁니다. また打ち勝てます。 세상을 우리는 이기게 되는 거예요. この世に私たちは打ち勝つようになります。 그러니까 시험은 이기게 돼 있도록 하나님이 딱 시스템을 만들어 놓았어요. なのでこの試練に打ち勝てるように神様はそのようなシステムにしてくださっています。 문제거리가 옵니다. 問題が来ました。 시험거리가 옵니다. 試練が来ました。 당연한 겁니다. 当然なものです。 올 것이 왔구나. 来るべきものは来ていま 필연적인 す。 겁니다. 必然的なものです。 하나님 주신 겁니다. 神が与えられています。 절대적으로 이깁니다. 絶対的に打ち勝ちます。 절대성입니다. 絶対性です。 보이잖아요. 目に見えます。 감사하면 보입니다. 感謝すれば見えます。 감사 안 하면 이게 안 보여요. 感謝しなければこれが見えない。 감사하면 보인다니까요. 感謝すれば見えるのです。 당연한 것이 왔구나. 当然のものが来た。 하나님께서 주셨구나. 神が与えられた。 내게 필요한 거구나. 私にとって必要なものだ。 당연히 내가 이기구나. 当然私が打ち勝てる。 이게 말씀이 보이는 거예요. この御言葉が見えます。 말씀이 보일 때 미래가 보인다 이 御 말이에요. 言葉が見えるときに未来も見えます。 감사가 답니다. 感謝がすべてです。 감사하는 사람은요 아무것도 안 보이는 거예요. 感謝しないと何にも見えません。 말씀 안 보입니다. 御言葉も見えません。 오직 자기가밖에 안 보입니다. ただ自分のことしか見えません。 오직 눈에 보이는 것밖에 안 보입니다. ただ目に見えるものしか見えません。 감사할 때요 보이는 거예요. 感謝するときに見えます。 우리가 환난과 시험 속에서 우리가 응답을 받지 어디서 응답을 받겠어요? 私たちが、試みは試練を通して、本当に苦しむ中で試練の中で答えを受けられます。 여러분이 큰 사업을 합니까? 皆さん大きな事業をやってい 여러분 ま 큰 すか？ 정치를 합니까? また大きな政治をしています 우리 か？ 큰 걸 할 수가 없잖아요. 私たちそういうことをしていません。 하나님께서 우리에게 축복 주시는 방법은 우리에게 시험거리를 주시는 거예요. 神が私たちに祝福される方法は私たちに試練を与えることです。 내가 하나님의 축복을 받을 수 없는 사람이기 때문에 私が神の祝福を受けられるものではないため 내가 하나님의 축복을 받을 수 있는 거리가 내가 없기 때문에 私が神の祝福を受けられるものがないために 내가 가지고 있는 실력 가지고는 내가 성공할 수 없기 때문에 私が持っているもので実力、成功できない実力を持っているために 하나님께서요 축복거리를 하나님께 던져 주시는 거예요. なので神が祝福を、与えるためにそういう試練を与えられています。 이해가 됩니까? ご理解できるでしょう 우리가 か？ 가진 것은 성공할 게 없다 이 말이에요. 私たちのものを持っては成功できないということ 기술도 です。 없어요. 技術もあり 돈도 ません。お金 없어요. もありません。 믿음도 없어요. 信仰もありません。 아무것도 우리는 가진 게 성공할 수 있는 거리가 없다 이 말이에요. 成功できるものがないということです。 몸은 병들었어요. 病気を持ってい 가진 ま 거 す。 배운 것도 없어요. 持っているものを勉強していません。 그런데 교회 나와서 예수 믿습니다. しかし教会に通っていながらイエス様を信じて 어떻게 하나님이 여러분과 저를 축복시키겠어요? どうやって神が私たちを祝福されるんでしょうか？ 내가 축복할 거리가 없는데 私が、祝福されるようなものではないからです。 세상으로 돈이 돈 번다 그러잖아요. 世的には本当にお金を持ってお金を 사업가가 稼ぎます。 사업가가 돈 버는 거요. 事業家がこのお金を持ってまた事業を 부자 大きくします 아버지가 부자 자녀가 부자 되는 거요. 大金持ちのお父さんを通して大金持ちの子供になります。 우리는 성공할 수 있는 거리가 없다니까요. 私たちは祝福を受けられるものがないわけです。 그럼 실패자입니까? では失敗者なんでしょうか？ 하나님께서 어떻게 하시겠어요? 神はどうされるんでしょうか？ 축복거리를 주신다 이 말이에요. 祝福のものを与えられます。 그게 시험이라 이 말이에요. それが試練だということです。 그러나 그거는 포장되어 있는 し 겁니다. かしそれは放送されています。 그거는 축복거리라 이 말이에요. それは祝福のものなんです。 그러니까 감춰 있는 걸 잘 봐야 돼요. なので隠されているものをよく見なければいけません。 교인들이 이런 걸 복음의 눈이 안 열리면요
성공할 수가 없는 거요. 生徒がこの福音的な目が開かれなければ成功できませ 내 ん。 힘으로 성공하겠다. 私の力で成功する。 반드시 실패합니다. 必ず失敗しま 어떻게 す。 지 힘으로 성공해요? どうやって自分の力で成功できますか？ 자기가 사단보다 강합니까? 自分がサタンより強いでしょうか？ 기도합니까? 祈っていますか？ 아무것도 없는데 何もありません。 성공 成 못한다니까요. 功できないんです。 우리의 성공을 하나님이 시키시는 거예요. 私たちの成功は神様がさせられます。 그 방법이 시험이요. その方法が試練なんです。 그래서 시험에서 승리하는 거예요. なので試練の中で成功、勝利します。 그래서 2절에 뭐예요? 여러 가지 시험을 만나거든 온전히 뭐예요? 웰컴해 기쁘게 여기라 그러잖아요. なので2節に何と書いてあるんでしょうか。さまざまな試練に遭うときはウェルカム、それをこの上もない喜びと思いなさい。 어려움이 올 때 너무 남들 보기 이상할 정도로 미친 정도로 막 할렐루야 할렐루야 그럴 필요는 없어요. 苦しみが来たときに本当に隣の人が狂ってるんじゃないかと思われるぐらいハレルヤする必要はありませんけ 다른 れども 사람은 저 동경 임마누엘교회 가면 저 정신 돌았다 할 수 있어요. よその人が見るとですね、東京インマヌエルの信徒は狂ってるというふうに言うかもしれません。 아 문제가 왔구나. 問題が来たね。 할렐루야. ハレルヤ。 그럴 필요 없어요. そのように言う必要はありま 혼자 せん。 있을 때는 하세요. 뭐 지가 할렐루야 하든지 뭐 하든지 그냥 속으로 감사합니다. 감사합니다. 나에게 기회를 주셨군요. 그래 우리 고백하면 돼요. 一人でいるときにですね、感謝します。主が私に機会を与えられましたと。そのように祈ればいいのです。 여러 가지 시험이 오거든요. 피하라고 안 그랬어요. さまざまな試練に遭うときにはそれを避けなさいとおっしゃってません。 없어지라고 안 그랬습니다. その試練がなくなりますようにと言ってませ 여러분 ん。 어떻게 합니까 우리는? 皆さんは、また私たちはどうしているんでしょう 문제 か。 오면 피하게 해주세요. 問題が来たらこの問題を避けさせてくだ 없게 さい。 해주세요. なくなります。 안 오게 해주세요. 来ませんように。 우리 모습 아닙니까? それがそのように言ってるのが私たちの姿で 문제 はありま 오면 せ 이게 んか？ 나에게 안 오도록 해달라고 그러잖아요. 問題が私に来ませんようにと言っていませんか？ 하나님은 안 그럽니다. しかし神はそうはさせていません。 환영하는 겁니다. 歓迎しなさいということです。 참 이 정도 하려면 믿음 좀 있어야 되겠지. これくらいのレベルになるためには信仰が必要だと思います。 동경 임마누엘 교회 정도 나오는 레벨이 돼야 되겠지. 東京インマネルの正当くらいのレベルだと思います。 아멘. アーメン。 레벨이 있어야 돼요. レベルが必要です。 여러분은 레벨이 좀 큰 사람들이에요. 皆さんのレベルは結構上なんです。 아, 지금까지 먹은 게 얼만데? 今まで皆さんに私が種をまいたのがどれくらい多いと思います 아, か？ 나도 본 좀 빼야 될 거 아니요. 私も少しですね、本当に、元を取りたいです。 내가 넣은 게 얼만데? 私が皆さんに投資したのはどれくらい大きいのか。 세상 말로 予的にですね、 본전 좀 뽑아야 될 거 아니야. 私元を取りたいんです。 내 목회가 언제까지 갈는지 모르겠지만 私の牧会がいつまで続くか分かりません 들어 けれど 수십 も、 넣 미안합니다. 수십 넣었다 그래서 들어놓고 내가 뭐 물론 하나님 아시고 인간적으로 억울하잖아. 私がめちゃくちゃ皆さんに投資してるのにそれを元を取れなければ人間的に悔しいんです。 환영하라. 가치가 있다 이 말이. 歓迎してください。それくらい価値があるということです。 평가를 높이 하라 이 말이에요. 評価を高くする必要があ 야, る 이 ということです。 시험이 이 가치가 있구나. あ、この試練は価値があるんだと。 여러분 보세요. 시험이 나를 축복하기 위해서 시험이 협력을 하고 있어요. 皆さん、この試練がですね、私を祝福するために働いているんです。 시험이 없게 해달라, 시험에서 빠져달라, 시험에서 구해달라가 아닙니다. この試練から救ってください、私を助けてください、その試練がなくなりますようにではありません。 그런 기도하면 안 돼요. そのような祈りをしてはいけ 이 ません。 시험에서 빠지게 해주세요. この試練から本当に早く解決できますように 나를 구해주세요. 私を助けてください。 그러지 마시라 이 말이에요. そういうふうにはしないでください。 요셉이 시험 왔을 때 시험에 감옥에서 빠지고 뭐 누명에서 빠뜨리고 그런 기도 한 적이 없잖아요. ヨセフも本当に牢屋に入れられた時にこの牢屋から早く出れますように、こういう苦しみ早くなくなりますようにと祈っています。 내가 가진 것이 없기 때문에 私が持っているものがないため 하나님 に 시험을 통해서 神が試練を通 그 して 시험이 나에게 성공하기 위해서 응답을 받기 위해서 나에게 협력하고 있다 이 말이. その試練を通して私に祝福し、また答えを与えるために働いているのです。 이런 설교 아멘 하는 것도 참 감사하네. 本当にこういう説教に皆さんがアーメンできることは本当に感謝なんです。 그 교인들요 시험 안 오기를 원합니다. ほとんどの信徒たちは本当に試練が来ないように、 오면 피하기를 원합니다. また試練から避けられるようにと。 성경은 환영하라 그랬어요. しかし聖書には歓迎しなさいと。 높이 평가하라 그랬어요. その試練を高く評価する必要があると。 그 시험이 다 날 좋게 만든다니까요. なのでその試練が全て私を良くしてくれます。 단 ただし、 처음에는 좀 아파요. 最初の頃は少し辛いんです。 처음에는 좀 쓰려요. 最初は少し痛みます。 처음에는 좀 여러분이요 힘들 수 있어요. 最初は少ししみるかもしれません。 아니 주사 맞을 때 아프지? 그럼 주사 맞을 때 기분 좋아? 皆さん、注射を打たれるときに
チクッとしますよね。검気持ちいいわけではありま 어디 せん。 검사하러 가면 아프지? 검사할 때 기분 좋게 검사합니까? 처음엔 아파요. 最初検査行った時にですね、本当に気持ちよくではありません。少し痛みます。 병원에 갈 때 뭐 검사할 때 얼마나 기분 나빠요, 사실. 本当に検査をする時本当に不愉快なんですね。 그걸 그렇게 보면 안 되지. しかしそれをそのように、そのまま見てはいけません。 좋게 봐야 돼요. 良いものと見なければなりません。 체질을 바꿔야 돼요. 体質を変えなければなりません。 별거 없습니다. 축복받는 것도. 祝福を受けられる方法は本当に難しいことではあり 여러분이 ません。 가지고 있는 것 가지고 여러분이 이용만 하면 적용만 시키면 여러분 금방 편합니다. 皆さんが持っているものを通して皆さんが適用だけすればすぐ現れます。 시험이요. 우리에게 인내를 만들어낸다 그랬어요. 試練は私たちに忍耐を生じさせると。 훈련이 시험이 우리를 훈련시키는 겁니다. 試練が私たちを訓練させているわけです。 인내가 힘이요. 忍耐は力なんです。 그냥 참지 마세요. ただ掴んではいけません。 예수가 그리스도입니다. イエスがキリストで 그러니까 す。 참는 겁니다. なので耐えられます。 나와 함께 계십니다. 私と共におられま 모든 す。 문제 すべ 끝냈습니다. ての問題を完了させま 그러니까 した。 참는 거요. だから耐えられます。 그러니까 이 시험은 나에게 좋은 걸 주실 밖에 없다고. なのでこの試練を通して私にいいものを与えられるしかありません。 인내가 우리의 힘이요. 忍耐が私たちの力です。 훈련이라 이 말이에요. 訓練だということです。 논산 훈련소에서 훈련받다가 가봐요. 그 탈영병은요. 평생 그 사람과 그 자식들은요. 인생 끝난 거예요. 韓国のノンサンの軍隊に行く一番最初のところ訓練所がありますけど、そこで脱税してしまったらその人とその人の家族はずっと一生涯苦しみを受けるようになります。 영적으로 탈영병 되면 안 돼요. 霊的に脱税兵になってはいけません。 훈련을 받으세요. 訓練を受けてください。 시험은요. 훈련이 그러니까 좀 힘들고 좀 아프고 좀 어려울 수도 있잖아요. 試練は訓練であるために少ししんどくて辛くて本当に難しいかもしれませ 그걸 ん。 지나가야 돼요. しかしそれを通過しなければな 노 りません。 크로스 노 크라운 십자가 없으면 멸류관도 없어요. ノークロス、ノークラウン、十字架なければ、この、祝福がありません。 교회 오자마자 딱 말이야 막 돈 벌고 사업되고 좋은 집 살고 그런 법은 없어요. 本当に教会に通い始めてすぐ、お金持ちになってまた物事がすべてうまくいくそういう方法とはありません。 훈련 받으세요. 訓練を受けてください。 그릇이 돼야 될 거 아니에요. そのような器にならなければなりません。 99.9%가 24K가 검 99.9%죠. 金の 24K が 99.9% ですね。 24K. 24K。 그 다음이 무슨 몇 K예요? その次は何 K でしょうか。 18K죠. 18K なんですね。 검이 한 70% 정도 들어있어요. 金が 70% 混ざっています。 나머지는 불순물이죠. 残りは他の鉄なんで、 검이 14K. その次が 14K。 이빨 하는 검은 다 14K예요. でこの歯にこう詰めるもの詰め物はですねほとんど 14K なんです。 이게 검이야? これは 아니요. 金だよって違い 검은 ます。 50%밖에 金 없어요. 50% しか入っていません。 14K. 14K です。 미안합니다. 교인을 몇 K라고 내가 지금 취급해서 미안해요. 私が神道にですね何 K とか言って申し訳ありませんけども、 시험 오면 압니다. 皆さん心試練にあった人を見ればわかります。 24K구나. 24K なんでね。 여러분 몇 K입니까? 皆さん何 K なんでしょうか。 18K구나. 18K だ。 14K구나. あの人は 14K。 말은 할 수 없어요. 私は口で、出して言えません。 그러나 저는 마음으로는 할 수 있잖아요. 私内心は言えるんですよ。 저 순금이구나. あの人は純金だ。 저는 합금이구나. あれは 합금 섞었다 이 말. 合金なんだと。 다 성도가 레벨이 달라요. 神道にはレベルがあるんです。 순금 99.9%가 24K 성도가 일어나야 돼요. 純金 99.9% の生徒が立ち上がらなかったん 물론 です。 여러분이요 18K, 14K도 감사해요. もちろん 18K、14K の生徒も感謝します。 검 없는 것도 천지니까. なぜなら金がない人ももうざらにあるから。 일단 검을 끼웠다는 게 감사한 거 아니에요. とりあえずこう金をはめてることに感謝しています。 시험 올 때 달라요. 試練にあった時に 그러니까 変わります。 문제 오면은요. 여러분 일어나서 나는 24K야. だから問題が来た時に私は 24K だ。 99.9%야. 私は 99.9% だ。 그래 하세요. そのように言ってください。 아이고 난 뭐 18K밖에 안 돼. まだ私は 18K だ。 그런 사람 있죠. 교회 뭐 믿음 없는 사람은. そういう、信徒が教会の中にまだいます。 그래도 금이요. それでも金なんです。
찌그러진 지폐도 지폐요. くちゃくちゃになってる紙幣もお金です。 만 원짜리 이름 쫙 찌그러가지고 이거 던져봐요. 내가 당장 죽는다고. 皆さんが、1万冊をくしゃくしゃにして捨ててください。私すぐ拾います。 그것도요. 만 원짜리 지폐라니까. それも1万円の紙幣なんです。 그러니까요. 좀 우리가 연단받아야 돼요. なので私たちは本当に鍛えられる必要 다 があります。 하나님 보시기에 일부 예배 좀 자존심 있죠. 뭔가 하나님 보시기에요. 좀 연단받고 훈련받는 성도들이 탁탁 생겨나야 돼. 本当に神の自尊心であります。一部のメッセージで申し上げた通りに本当に神様が本当に、私のプライドだって言えるくらいの信徒が立ち上がる必 교회 要があ 뭐 ります。 문제 옵니까? 教会に問題があります 시험 か？ 옵니까? また試練がありますか？ 다 앞장서서 뭘 좀 해결하고 말이야. 本当に先頭に立って解決したりです。 내가 24K다 말이야. 私が 24K だ。 14K는 따라와라 이 だ 말이야. から 14K は私についてきていいよ。 앞에 뭐고 나선 이런 좀 훈련받는 일꾼들이 나와야 돼. 先頭に立って引っ張っていくそういう訓練されている信徒が必要です。 14K면요 힘들어요. みんなが 14K だとしんどいんです。 돈도 얼마 14K 팔아봐야 한 5만 원 받을까? 14K 売ったら韓国のウォンで5万ウォンぐらいでしょうか。 요새 한 돈이 얼마요? 最近いくらぐらいでしょうか。 한 2, 30만 원 합니까? 모르겠어요. 나는 옛날 사람이 돼가지고. 私昔の人間で、よく金の値段は分かりませんけども。 그래서 시험은 축복을 받을 수 있는 과정이기 때문에 절대 여러분이요 속으면 안 돼요. なので試練は祝福のための過程であるために絶対に騙されてはいけません。 사단이 주는 시험도 속이세요. またサタンからの試みも皆さんが騙してください。 축복으로 바꾸세요. 祝福に変えてください。 하나님 주신 시험은 테스트죠. 神が与えられるテスト、試 사단이 練は 주는 テストです。 시험은 유혹이죠, 우리를. しかしサタンが与える試練は誘惑です。 여러분을 유혹을 빠뜨릴 겁니다. 皆さんに誘惑に陥れます。 그것도 이용하세요. しかしそれさえも皆さんが、 축복으로 바꿔버리라 이 말이에요. 利用して騙してください。祝福に変えてください。 복음 가지고는 할 수 있다 이 말. 福音を持ってはできます。 막 유혹을 일으킵니까? 誘惑していますね。 돈의 유혹, お金の誘惑、 인간의 유혹, 人間の誘惑、 성적인 유혹, また性 뭐 的な 세상의 誘惑、 유혹들, 世的な誘惑、 유혹들이 옳고 そん 아닙니까? な誘惑があります。 그건 여러분을 무너뜨리려고 오는 겁니다. それを皆さんを、本当にダメにする誘惑です。 이용해버리세요. それを皆さんが利用してください。 아예 반대로 해서 바꿔버리세요. 正反対にしてそれを変えてください。 사단이 주는 시험이나 하나님 주신 시험은요 축복을 주는 과정입니다. サタンからも、また神様からの、この試練もすべて祝福になります。 불신자들이 사단이 불신자에게 시험 칠 때 이 불신자가 망하지. 사단이 우리 신자를 건드리면요 오히려 그것 때문에 우리는 더 튄다니까요. サタンが未信者に試練を与えるとその未信者は滅んでしまいますけれども、試練を信徒に与えたときにこの信徒はそれを通して成長できます。 아니까 우리는 私たちは分かっているからです。 영적으로 알잖아요. 霊的に分かってい 요업이 るんです。 알았습니다. ヨブも分かっています。 이렇게 만든 것은 사단이 짓이구나. このようにしたのはサタンの仕業だ。 이렇게 한 건 하나님께서 나에게 축복 주시고 하나의 테스트구나. このようにしたのは神が私を祝福するためのテストなんだ。 알면 이기는 거요. 分かっているならば成功できます。 모르면 진다 이 말이에요. 分からなければ負けてしまいます。 여러분 알잖아요. 皆さん分かってるんじゃないですか。 복음이니까 福音のため 다 に 끝냈으니까 全て完了されているために 문제가 없잖아요. 問題がありません。 우리를 알고 시작하잖아요. 私たちは分かってから始めます。 그러니까요 인본주의 쓰지 마세요. なので人本主義は使わないでくだ 머리 쓰지 さい。 말고 頭を使わないでください。 감사하면서 나가요. 感謝しながら前進してくだ 피할 さい。 필요도 없습니다. 避ける必要もありません。 여러분 문제 오면 피하지 마세요. 皆さん問題来たら避けないでください。 도망가지 마세요. 逃げないでくださ 이 い。 문제가 어떻게 변하는가 도전해 보세요. この問題がどのように変わるか挑戦してみてください。 도전 없는 사람은 성공 못합니다. 挑戦がない人は成功できません。 반드시 도전해야 돼요. 必ず挑戦しなければなりませ 하나님께 ん。 찬스를 주십니다. 神がチャンスを与えます。 문제가 기회 찬스잖아요. 問題がチャンスなんです。 그리고 기회를 주신 겁니다. また機会が与えられています。 초이스 여러분 도전해 나가는 겁니다. チョイス皆さんが挑戦します。 시험은 찬스요. この試練はチャンスなんです。 기회입니다. 機会なんです。 그걸 잡으세요. それを掴んでく 그걸 ださい。 선택하세요. それを選択 그걸 してください。 챌린지 도전해버리라 이 チャ 말이에요. レンジ、それを挑戦してください。 그래 응답 올 거 아니에요. それによって答えられます。 우리는 내 가지고 있는 실력으로는 성공할 수 없어요.
私たちは私たちが持っているものを実力では成功できません。 그래 하나님이 만들어 주셔야 돼. なので神が作ってくださらなければいけませ 하나님 ん。 사건을 만들어 주셔야 돼. 神が事件を作ってくださらなければ 질병의 いけません。 사건, 病気の 경제의 사건, また経済 여러 の事 사건을 件、 만들어 주셔야 돼요. さまざまな事件を神様が与えられます。 그러니까 여러 가지 시험이 오거든 기쁘게 여기라 な 그랬잖아요. のでさまざまな試練に遭うときはこの上もない喜びと思いなさい。 그래야 커요. とおっしゃいました。それによって成長できます。 저는 그래서 지금까지 큰 이게 이 정도 된 거예요. なので私は今までそれを乗り越えてこのようにこれぐらいになっています。 25년, 25년 전에 25、6年前に 시험 왔잖아요. 試練があったんです。 환란도 왔습니다. 患難もありました。 하나님 주신 것일 수도 있고 神が与えられたものでもあったり、 사단의 역사일 수도 있어요. サタンの働きだったかもしれません。 문제는 납니다. 問題は私 내가 自 어느 分 걸 です。 선택하느냐가 문제입니다. 自分が何を選択するか。 시험을 선택했어요. この、試練を選択しました。 어려운 걸 선택한 겁니다. 苦しみを選択しました。 편한 걸 선택할 수 있어요. 楽なものを取るかも取れます。 내가 복음운동 안 하겠다. 私は福音運動をしない。 그럼 편해요. でなると本当に楽なんです。 문제 없을 수 있습니다. 問題があります。 그러나 저는 시험을 선택했어요. しかし私は試練を選択し 결국 ました。 하나님의 테스트예요. 結局それは神のテストなんです。 처음에는 어렵습니다. 最初は苦しかったです。 힘들 수 있어요. しんどかったです。 그러나 보이는 겁니다. しかし見えるんです。 감사해야 말씀이 보이고 미래가 보입니다. 感謝してこそ御言葉が未来が見えます。 오늘까지 왔습니다. 今まで至りました。今日まで至りました。 제가 대한에서 장로회 합동쪽 출신 목사예요. 私が韓国の大韓イエス長老教会の合同派のものです。 여기 동계 합동쪽 목사가 많이 있습니다. 東京には合同派の人間がたくさんいます。 우리 교회보다 큰 교회 없어요. しかし本教会よりも大きな規模の教会はありません。 아시겠습니까? お分かりですか？ 합동쪽이 최고 한국에서 큰 교단이에요. 韓国のこの派の中で合同派が一番大きいんです。 많은 합동쪽보다 수백 명이 있을 겁니다. 合同派の人間が数百人いるはずです。 우리보다 큰 교회 없어요. この教会よりも大きな教会はありません。 처음에는 아파요. 最初は痛いです。 그것도요. 아픈 것도 아프면서 좀 시원한 거 있잖아요, 여러분. しかし少し痛みながらこうすっきりするような痛みがあ 우리가 りますね。 마사지 할 때 막 마사지 그 근육 주물 때는 아파요. 아프면서 시원하잖아. 筋肉のこうマッサージをされるときにですね、こう痛いけどすっきりしてますね。 아프면서 기분 좋아요. 本当に痛いけど気持ちいいんです。 몇 번 주물으면 없어져요. しかし何回かこうマッサージされるとその痛みがなくなります。 인내하면 돼요. 忍耐、耐えればいいのです。 성공할 거니까. 成功できるから。 내가 내일 좋은 차가 나온다. 明日私はいい車を買える。 내일 뭐 10시에 도착할 것이다. 予約したから明日10時頃 지금 내가 가던 차가 도둑. 부딪혔다. だから今乗ってる車がぶつかってしまって 기분 も 나쁠 이유가 없어요. もう全然何も問題ない。 내일 새 차 나오니까. 明日新車が届くから。 알면 보이는 겁니다. 分かれば見えます。 없으면 못 보는 거예요. なければ見えません。 그래서 요업도 아니까 그가 나를 단련하신 후에 내가 정금같이 나오리라 그랬어요. なのでヨブも分かっているから、しかし神は私の行く道を知っておられる。神は私を調べられると言い 여호와는 ました。 내가 부족함이 없다. 여호와는 부족함이 없다. 다윗은 고백했어요. またダビデは私は乏しいことがありませんと告白しました。 바울은 내게 능력 주신 자서 내가 모든 걸 할 수 있다. またパウロは私を強くしてくださる方によってどんなことでもできるのですと言いました。 하나님은 시험을 나에게 주시면서 나에게 신앙의 작품을 만들어가는 겁니다. 神は私に試練を与えつつ、私の信仰の作品を作っていかれます。 자, 시험을 환영하세요. 皆さん、この試練を歓迎してください。 그죠? 즐거워하세요. 楽しんでください。 감사하세요. 感謝してください。 할렐루야 하세요. ハレルヤと言ってください。 왜? 최고의 것을 주니까. なぜなら最高のものが与えられているからです。 그렇게 하면 돼요. そのように皆さんがされればいいのです。 절대 인상 쓰지 말고. 絶対険しい顔をしないでください。 얼굴이 이미 저처럼 잡힌 사람은 잘 안 웃어져요. すでに私のようにこう固まっている人はなかなか変わらないと 이거 思います。 펼 수도 없어. これをこう広げることもできません。 정신 감사하세요. しかし精神的に感謝してください。 나중에요. 좀 얼굴 펴질 거요. 本当に明るくなるはずです。 이거는요. 자연적으로 펴져야 돼요. これは本当に自然とこう良くなる必要があります。 억지로 펴면은요. 부자연스러워요. 無理にこれをこう明るくしようとすると不自然なんですね。 자연적으로 좀 펴지는 삶이 오기를 축복합니다. 自然的にこう明るく皆さんの表情がなる日が来ることを祝福いたします。 기도하겠습니다. お祈りします。 하나님 감사합니다. 神様感謝いたし 말씀이 ます。 나의 말씀 되게 하시고 御言葉が私の御言葉になります 이제 ように。 정말 말씀처럼 우리가
각인과 뿌리와 체질이 바뀔 수 있도록 날마다 힘을 주옵소서. いうことは通りに私の刻印ね体質が変わるように祝福してください。 예수님 이름으로 기도하옵나이다. イエス様の皆によってお祈りします。 아멘. アーメン。